皆さんこんにちは。現役やぶさめ選手の星野奈々です。さて、馬の筋肉が大好きな私星野奈々が本日予想していきたいレースは12月10日に行われるレディースカップでございます。さて、こちらのレースは直線 200m のコースで10頭が出走します。スタートして少し歩くと高さ1メートルの第一障害が設置されています。そしてその第一障害を越えると次に待ち受けるのは高さ 1.6 メートルの第二障害と2つの障害を上り下りする息の入れ方が重要になってくるコースです。万栄競馬は重量物を乗せたソリを引いて競い、途中で休ませたりなどペース配分も重要になってきます。そして今回のレースで私星野奈々が気になったバンバたちを紹介していきたいと思います。まず1頭目はアローリキ姫です。アローリキ姫は先月行われたクイーンカップで1着、落ち着いた力強い足運びでゴール前に差を詰めて7番人気で1着となりました。テンポのいい歩様が特徴的な印象です。アローリキ姫は馬体は大きすぎず小さすぎずちょうどいい馬角のように感じます。前肢の筋肉やトモの筋肉のつき方もかなりバランスのいいつき方なので、そのバランスが勝利の鍵を握っているのではないでしょうか。さあ、そして2頭目はダイヤ勝姫です。ダイヤ勝姫はアローリキ姫同様先月行われたクイーンカップに出走したメンバーですが、惜しくも4着でした。しかし馬券圏内には食らいついている4着であり、決してチャンスがなかったわけではないなと思います。首差しもよく、トモの筋肉が発達していて、後肢の踏み込み、そして歩様もしっかりしているので、今回は一発あるのではないでしょうか。ということで、以上が七種の注目の2頭でございます。ぜひ、この2頭に注目してみてください。さあ、そして馬券はこちら、じゃじゃん。1番のアローリキ姫と10番のダイヤ勝姫、ワイドで一重集めに行きたいと思います。この馬券を当てていい週末の締めくくりにしたいと思います。以上、星野奈々のバンバ塾でした。バイバイ。